原本的预算总多少？予算はいくらですか？予算は上限額で決められているのが1590億でございます。1590亿。大概多少？台币3，除以3，このね、 530スタジアムだけはね、1490億。スタジアムはだけはね、1490億。スタジアムだけ。だけね。あ、そうですね。そうです。その他は周りの。そう周りとか、その設計とか設計力とか。只是光建筑费的话是1490亿，那其他的这个部分是比如说设计、软体的部分的设计。1枚めくっていただきまして、これが現在の全体像。这是现在我们。はい。一番難しい工事だった屋根工事がすでに完成しております。まだ網部組は残っておりますけれども、外装はもうすべて終了しております。裏面に行っていただきまして、今やっているのはこのスタジアム内部でございます。特にこの、フィールド工事を今やっている最中でして、こういうふうに斜めになっているのは排水設備でございます。今いるのはね、東側。現在院長是在東邊。東邊。こちら側です。はい、そうです。そしてこれが2階コンコースでございまして、デジタルサイネージが低間隔で設けられる予定でございます。で外装の方ももうすでに進んでおりまして、こういう形でピロティについても今表層の部分が整えられております。さらに今行われている工事は特にその植栽関係のところを中心にやっております。今も上の方に見えますけれども、すでに5階のところが、空の森っていうことにしておりますが、そこにこういう形で、植栽が植えられています。これが今見えているところです。あとその地面部分についてはこういう形で、植栽が進められています。以上が簡単ではございましたけれども、概要とあと現在の工事の進捗状況でございます。这个经费1490亿的经费，是不是都是政府出资的？1490億の建築費は全て政府が出資しているんですか？いえ、違います。政府は半分、政府出一半。あと我々 JSC が4分の1、あとここの東京 JSC ジャパンスポーツカウンシルが4分の1、東京都が4分の1の財源スキームとなっています。はい。政府出一半，然后我们 JSC 也出1/4，然后东京都只出1/4。直接对他这个是东京政府对，然后中央政府出2分之另外1/4，另外4分之 JSC。那未来这个场館是谁经营？将来のこのスタジアムは誰が経営することになりますか？それグッドクエスチョンなんですけれども、一応持ち物としてはあれなんですが、基本上JSC の持ち物で運営するのことについては一応決められている方向では民間事業化をするということになっているので。那么，虽然是我们拥有权，我们是他的我们是所有有权利，但是实际上呢，营运stadium是由我们讲委托民间。在我们運営するのに民間に委託するということですね。像这个维持费的有没有预估说大概多少钱？維持費はいくらぐらいというふうに。然后未来的营运靠什么收入？然後收入有多少金額？将来の運営は収入源は何でしょうか。そして、維持費はどれぐらいの予算ですか。はい。これも全く、これからの話であるんですけれども、昔の旧国立競技場の場合には年間8億円の維持費がかかっていました。それよりも屋根がつきましたし、また大きくなってますので、もうちょっと、維持費の額はかかると思っています。また売上についてはこのスタジアムを貸し出す